と、木島のグラスウリでつけていきます。スカスカすかね。グラスウリで巻いてみます。どのぐらいかな。取れないでしょ。でこれを固定方法はここにボルト入れて内側から押さえつける感じで止めます。入れてみんなサイレンサー入れちゃう。よいしょ。グッと。これいいでしょう。逆だ。いやこれね。なんか飛んでった。
だいぶ静かになりました。